神戸川は、島根県中部の伊南町から、出雲島までを南北に流れる河川。日川放水路の河川指定に伴い2006年8月1日より、全域が日川水系に編入された。女亀山に源を発し中国山地を北流。来島ダムでトンバラ川が流入。その下流で旗川を合わせ、立区駅橋を形成する。出雲平野を潤し、出雲市。 西園町から日本海に注ぐ。来島ダムのあたりまでは国道54号に、そこから腰大橋付近までは国道184号に沿い、その直後付近から大きく西北西に流れを取る。河口に至るまで国道9号と国道431号とが交差する。出雲国風土器には三角川という名で記されており、三角水海に流入していた。 当時は、比い川も、三角水海に流入しており、土砂の堆積によりたびたび洪水が起こり、流れが変わった。歓永11年と12年の洪水を契機に、人工的な流路変更が実施され、比い川は、新事故へと投流するよう固定された。元禄年間までには、築堤も完成し、神戸川の現在の流れが確定した。1972年の集中豪雨では、 1> 約1300戸が浸水。堤防が決壊寸前となり、1976年に神戸川水系工事実施基本計画が策定され、日川とともに一体的に治水対策がされることとなった。その後、この基本計画は2002年に河川整備基本方針に受け継がれた。2006年7月には死者3名、約170戸が浸水する洪水が発生している。 2011年にしつダムが完成した。ありがとうございます。